59期航空学生61名が作り上げた最高の演技をお楽しみください。本日の指揮官は陸上自衛隊少年工科学校出身林智弘学生、そしてドラムメジャーは北海道立釧路古陵高校出身田中達也学生です。演技の途中で3回に分けて空砲を発射します。大きな音にご注意ください。小月教育航空隊司令岡田一等海佐に対し捧げ筒の敬礼を行います。演技に先立ち空砲を発射します。大きな音にご注意ください。
教育航空隊司令岡田一等海佐に対し捧げつつの敬礼を行います。立て